鳴子は恋人を合言葉に、鳴子の音色にこだわりを持ち、見せ方に全力を注いでいます。北海道の先住民族アイヌの文様を衣装に施し、よさこいとアイヌの融合を体現しています。美しく鳴り響く鳴子、美しく舞う旗、力強い太鼓の音色にご注目ください。それではスサビの皆さんの演舞です。どうぞ。札幌ガーデンパーク会場のお越し皆様、こんにちは。ただいまご紹介いただきました、旭川よりやってまいりましたスサビでございます。今年は旭川戦勝太鼓の皆様と、一緒に演舞をさせていただきます。この会場をさらに盛り上げていけますよう精一杯踊らせていただきます。よろしくお願いします。サビ2024朝日。ありがとうございました。
ありがとうございました。会場させていただきます。すさみの皆さんでした。ありがとうございました。